魔法の言葉。まともでない人間の相手をまともにすることはない。伊達政宗。仁に過ぎれば弱くなる。義に過ぎれば固くなる。礼に過ぎればへつらいになる。知に過ぎれば嘘を吐く。信に過ぎれば損をする。おのおのの申すことはもっともだが、遠因することも時と場合による。今は下級の時だ。わからぬ将来のことを心配しているより、まず目前のことをする。大事の義は人に談合せず一心に極めたるがよし、重要なことは人に相談せず一心に考え抜くのがよい。曇りなき心の月を先立てて浮世の闇を照らしてぞいく。今はゆっくり休もう。